Mago. Teknikwan. Uko. Logo. Aku. Iya, Pak. Kurai-kurai tulis ka. Kani? Kani? これだからいらない。オッケー。ラモン。一緒にいるよ。ありがとう。全部終わった。終わりますか？ Video. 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 先生、みんなに無線やりますか？一言。65歳のおじさんです。リンダ。本当のリンダはトレスがうまいです。トレスどうぞ。リンダ。トレスのリンダ。もう恥ずかしいですね。しかし本当12期生。一生懸命頑張りました。3年間どうもお疲れ様でした。フィリピンに帰ってでも安全第一で怪我しないように頑張ってください。以上。まず初めからやり直しです。はじめまして、向井と申します。この12期生のフィリピンの方々が失礼しました。またやり直し。ちょっと待って、もとい11期生の方々、まずはじめバルー、レナルド、グラフィー、ラモン、して先に帰りましたユロン、して私が一番可愛がっていたトレス、してオスカ、テグス、酒も何も飲んでるな。やり直し。もとい。3回目。よし。はじめまして、向井と申します。店は壊れるよ。11期生の方々に3年間いろいろと教えられました。まずはじめに自己紹介をいたします。マル、フェレラ、レナルド、ラモン、グラフィー、トレス、オスカ、テグスのして先一人帰りましたユロン。この方々が11期生で三菱重工船舶海洋株式会社に頑張ってくださいました。いよいよ10月20日をもって帰ることになりましたが、向こうフィリピンに帰られましても安全また健康だけは十分注意して母国のフィリピンで頑張ってください。本当に3年間日本で一生懸命頑張りました。ありがとうございました。健康第一で頑張ろう。リンダ。Gerong.
유럽